元エンゼルス監督で名将として知られるジョー・マドン氏が24日、日本時間25日、ワールドシリーズ終了後に FA となるエンゼルスの大谷翔平投手、29、について、大会を探り、彼の目から見て勝てると思えるチームに行くべき、との意見を表明した。メジャー OB らによるデジタルベースボール番組、ファウルテリトリーにゲスト出演したマドン氏は、大谷がエンゼルス残留よりも他球団の可能性を探るべきかと聞かれるとこうコメントした。プロとしてここまで懸命に努力してきて、その選択が与えられているのだから、彼は水、市場を探りに行くだろうし、そうすべきだと思う。彼は心から勝ちたいと思っている。決してリップサービスではない。だから彼にとって毎年勝てる、毎年プレーオフに行ける、毎年大舞台で投打をやらせてもらえると思えるチームに行くと思う。大谷がメジャー移籍当初こだわったとされる地理的な環境は影響するのか。マドン氏は数年リーグを経験し、成功を経た今、彼ならニューヨークでもトロントでもシアトルでもサンディエゴでもどこへでも行くと私は感じている、と断言。さらに、アメリカナイズされたところもあるし、多くの違いに対してもだいぶ慣れた。メジャーがどういうものかもう分かっている。彼は実に鋭い。本当に鋭いから細かいところまでしっかり見ている、と強調した。無関係ということだ。決め手は何か、投打二刀流の継続を前提としたオファーを提示できるかによるという。お金は彼がどこへ行こうとついてくる。彼が投球するかの確証が得られるかどうかによって、金額的に限界を超えようとするかしないか変わってくるグループがあるだろうが、必ずどこかには、我々は君が投手として復帰することにかける、来年、2025年、も投球するものとみなしてお金を払う、というグループが存在する。彼が復帰することを信じ、勝てるチームであれば、そこが獲得すると思う。その上で、実際に勝てるチームでなければ、それほど高額なオファーも出さないだろうから、結果的に勝つ能力の高いところになるだろう。彼には光り輝く海で活躍してほしいし、彼は史上最高の選手だから、それこそが彼にふさわしい、と指摘した。教え子がどのユニフォームを着るのか、マドン氏にとっても今オフの楽しみの一つのようだ。